ようございます。佐藤すずのです。はい、今日はバレンタインデーです。2月14日です。バレンタインなので今日は彼と会うんですけど、その前にピラティスへ行ってきます。なので今私はウェアです。まゆえさんのピラティスに行くんですけど、じゃん、バレンタインデーなんでバレンタインのチョコを持っていきたいと思います。で、ピラティス行った後は、彼に会うので珍しく全部用意してから行きます。メイクも髪の毛もしてます。ほとんどいつも朝のピラティスはすっぴんに行くんですけど、今日は全部準備しました。はい、では今から体を動かしていきたいと思います。行ってきます。マユさん、ハッピーバレンタインデーです。ありがとう。ハッスン、ありがとう。ラブラブ。整いました。ありがとうございます。イエーイ。今日のウェアはバレンタインカラーのチョコレートです。本当や、ありがとうございました。帰宅しました。で、朝から何も食べてないのでプロテインを飲もうと思います。今日はこちらのシルクプロテインの新しく買ったイチゴ味を飲もうと思います。シルクプロテインのソイプロテインが大好きで、前もねご紹介したことあるんですけど、このコーヒー味とバニラ味は前から飲んでて、よくこれはミックスして飲むんですけど、こっち甘くてこっちはちょっと苦味があるからミックスしたらちょうどいいんですけど、今日はこのイチゴプロテイン新しいのを飲みます。オーツミルク、オーツミルクとお水と大体1対1で150-150ぐらいかな。私はこれもストックしてます。このオーツミルク、でちなみにこのシェイカーもシルクのものでめっちゃ可愛くないですか。ピンク色シェイカー可愛いのも気分上がるよね。女の子っぽい感じで、女性はやっぱりソイプロテインを飲みたいので、で中の内容量とかもアミノスコア100とか、人工甘味料不使用とか、やっぱそういったものも結構こだわっているので、私はこれが好きですね。どうせ飲むならいいもの飲みたいと思って。はい、ピンクにピンクでめっちゃ可愛い。いただきまーす。めっちゃいちごミルクのジュースみたいで飲みやすい。これいちご味一番好きかも。いちごミルク飲んでるみたいなぐらい飲みやすいです。これめっちゃオーツミルクと混ぜてるからちょっとクリーミーになってるから飲みやすいかも。めっちゃおすすめです。ハッピーバレンタイン。陰キャって言われました。これまゆさんともやったねん今日の朝。彼が迎えに来てくれて、今から、バレンタインデートと思いきやの、私は市役所に行かないといけないので泉佐野市役所に連れて行ってもらってます。住民票を取りに行きたいと思います、というめっちゃ現実的なあの日なんですけど、で取りに行ってちょっとカフェでも行って、夜ご飯は結構前から予約してるので夜ご飯はそこに食べに行きたいと思います。ということで、お付き合いありがとう。連れて行ってもらってます。
ました。嬉しい。気になってたカフェへ来てみました。無事に住民票を受け取れて、マイナンバーカードの申請もできて、堺のカフェへやってきました。プレーンドーナツは絶対ですね。何食べたい？なんかこれも気になんねんな。ブレスサンド。本当これにするか。今食べたらさ、夜ご飯食べれないので、本当ちょこっとね。塩パンも気になる。どうしよう。これでいいかなとか言ったのにパンパンになってるわ。明日の朝食べるしとか言って気になるやつ全部取りました。このさ、このお皿可愛くない？浮いてるやつ。ラテとパンは今全部食べれないのでお持ち帰り用にしてもらいました。2階に座るところがあって雰囲気が韓国みたい。ロンドンベーグルに結構似てるかもしれん。やばい、これほんまに美味しい。ガーリックめっちゃ美味しい。この明太子のやつもめっちゃ美味しかったです。今年のバレンタインディナーは老松宮本です。めっちゃいい雰囲気じゃない？お正月に予約しました。1月1日に入ります。失礼します。ありがとうございます。あの、何だこれ、撮ってあの、待ちきありがとうございます。明日ご飯でーす。宮城大馬さんのコシヒカリを、はい、失礼いたします。鶏ガラスープと土鍋でいただきます。お芝居をちょっと見出して持ってって、はい、あ、はい、そこ置いてくれたら僕に、少し見出せ。焼き鳥食べて帰宅しました。めっちゃ美味しかったね。めっちゃ雰囲気も良くて美味しくて、すごい高級感あふれるお店で、喜んでくれて良かったです。バレンタインデーのメインは一応夜ご飯みたいな感じなので夜ご飯なんですけど、ちょっとあの渡したいものがあるので渡したいと思います。真横で仕事してます。ハッピーバレンタイン。これね、これね、何かわかる？買う前に買ってたね。ありがとう。私のバレンタインのプレゼントも彼がいつも着るあのジムとかにも着てるスウェットのセットアップをこれ欲しいって言ってたから買ってたんですけど、この買ったちょっと後にこれのカーキを彼が自分で買ってて、ああやってしまったと思ってたんですけど、まあ色違うからいいかと思って、これとサンっていうサングっていうブランドと、まあ、バレンタインなんですけどチョコが一番サブで、これは彼が大好きなチョコのテリーヌにしました。これが一番サブですね。はい、でも喜んでもらいました。どうどう、いい。いいかな。